ほい、どうもこんです。ということで、今回はこちらのディミアフラッシュを紹介したいと思います。こちらのデッキですが、20日に行われた RCQ において、6勝1敗で見事ファイナルズの権利を獲得したリストですね。かなり独特な構築ということで、今回はこちらをピックアップしてみました。見ての通り、一般的な青黒ミッドとは構成がかなり異なっており、ほとんどのスペルがインスタントや瞬足生物で構成されているのが特徴的ですね。読まない域には冷静なスフィンクスが3枚がっつりと採用されていて、53飛行ジュゴンという圧倒的なスペックということで、速やかに試合を決めてくれますね。またコントロールで活躍している3歩先も4枚取られていて、基本的にはカウンターとして使っていくのですが、追加のドローも当然ながら、青黒においては黒幕やスフィンクスのコピーもできるということで、かなり活躍してくれる1枚になっています。また追加のカウンターとして幻影の干渉まで4枚採用されていて、基本的には2マナカウンターとして使っていくのですが、5マナある状態であれば追加で22飛行も出せるということで、書き消しよりもこちらを優先しているのが面白いですね。また新カードとしては保安官を打ても2枚取られていて、制限こそあるものの環境デッキでは黒幕以外には大抵刺さっていくので、アクセデッキ以外には有効な2マナ除去となっています。はい。ということで今回も BO3 ランクマッチで収録しているのですが、特に青白コンとの試合はこのデッキの強みが出ていますので、実際にどんな感じで回るのか、試合の方をどうぞ。さあやっていきます。こちら先手。はい。これは割といいハンドということで、キープしていきましょう。青黒特有の、セイレーン黒幕、そしてギックスというね、強い動きができますね。もう保安官打ては、制限こそあるものの、割とね、広い範囲に当たっていくということで、大抵の相手には、効いていく除去になっていますね。さあ、相手も7枚キープをしていく。ということで、まずはセイレーンから入っていきましょう。さあ、相手は何なのか。青白。青白コンに対しては、割とね、青黒ミッドは、有利ということで、特にこのタイプはね、フラッシュ型の青黒なので、だいぶ有利は取っていけそうですね。カウンターケアでここは、そのまま殴っていきましょう。さあ、3点通って残り16点まで。できれば1枚は、カウンターを引いていきたいですが、一応アーティがあるということで、さあ、もう一回殴っていきましょう。ここは、アーティを構えていくと。さあ、ただこの3点クロックもね、青白側は、どこかでは除去っていかないと、という形ですね。お、いいですね。さあ、2マナもカウンターも引けたということで、割と動きやすい、形ではあるかなと。ホーローとか出してくれるとありがたいですが、さあ、ここはメイドあかりの更新。ここは、幻影の干渉を使っていきましょう。トークンを出すこともできるんですが、ブラフで、マナを構えたいということで、2マナは残していくと。さて、ここは土地を引いていく。さあ、このターン、カウンターは打てないのですが、ただ、そのままターンを渡してくる。なんだかんだもう残り10点ですからね。頑丈。これはアーティ使うかな。アーティ使って、で、次のターン全除去を打たれても、残り7点で、マルコムからのギックスで動けるので、いいんじゃないかなと。さあ、残り7点まで。さて。カウンターこそないものの、現状、盤面は有利な、展開ですね。ただ相手、反応が6枚あるということで、そのままターンを渡してくる。マルコムは出しそうですね。出して、で、ここで相手が動いてきたとしても、クロックはおそらく減らないので、さあ相手は、カウンターを持っているのか、除去を持っているのか、何かしらを持っていることは確定ですが、さあここでフォローを出してくる。黒幕ですかね。はい。さあこれで2点ゲイン。残り9点。からのカッパ。はい。お、3歩先いいですね。一応3マナ構えながらアタックしていけるので、どっちのプレイヤー行くかな。フォロー、4点通って残り5点。いや、大して変わらんな。
5点だろ多分、キルターン変わらないんで、フォローを落としていきましょう。で、アーティでワンドローですね。さあ、残り6点まで、で、ギックスでワンドロー。うん。で、3歩先を構えていくと。まあ、全体除去であれば、はい。さあ、ただ残り2マナある状況。まあ、カウンター持ってなければ、勝てる展開ではありますが、さあ、カウンターされていく。うん。まあ、ここで投了と。GG。まあ、相手、コントロールということで、対コントロール用のカードを全部入れていきましょう。まあ、ハンデスカウンター該当ですね。で、切り崩し抜いて、保安官もいらない。さて、あと何を抜くか。結構悩ましいですね。喉首4枚いらない説はありますが、まあ、ただサイド後はね、基本的にサメが入ってくるんで、土地の枚数は25か。25はさすがに土地は抜きたくないですね。まあ、サマダイキ入れてるんで、ティシャーナ1枚抜きますか。これでいきましょう。さあ、1本目勝って2試合目。クリーチャーがセイレーンだけなのがちょっと気になりますが、まあ、キープしていきましょう。まあ、3ターン目までにはクリーチャーを引いていきたい感じではありますね。さあ、ただここ、ドローは3歩先と。ちょっとね、1点クロックは、さすがに、クロックとしてね、圧がなさすぎるので、さあ、ただここ、追加のクリーチャーはなしと。まあ一応、まあカウンターハンドなんで、カウンター構えていきましょう。さて、残り19から、まあ次の地図トークン起動で、はい、クロック引かず、まあできればパワー2に上げていきたいですが、さあトップは、スフィンクス、いいですね。まあただこのスフィンクスに関しては、相手から見えてるんで、基本的には、まあスフィンクス持ってるぞっていう、まあ圧をかけていく役割になりますね。これはそのターンに呪文を唱えてなかったら33飛行になる。っていうエンチャント。なるほど。で、サマライ情報1。なんか、残しておくと面倒そうな気はしますね。まあカウンターいっぱい持ってるんで、ひに打っておきますか。さて、このカード初めて使われましたね。オスロコンに入るんですね。さあ、2点、クロックをさらに入れていく。残り15まで。で、スフィンクスは、まあ一応これね、全体除去が避けれるんで、これはカウンターしますね。相手のターンにしか出していきたくないカードですね、スフィンクスに関しては。さあ、まあ、セイレーンを守って、まあ、削れるとこまでは削っていきましょう。残り10以下とかまでね、削れると、スフィンクスの2パンで勝てるんで。さあ、そして街灯も引いてくる。まあ、街灯は5マナまで伸びたら出していきましょう。まあ、相手もね、これ動けないはずですね。さあ、セイレーンだけで9点を削っていく。反乱。これはいいでしょう。まあ、基本的に、ドロースペルにはカウンターは打たないですね。さて、まあ、ただこれで相手は5マナまで伸びて、さあ、5マナ目まで引いてくる。さあ、相手これで残り9点まで。スフィンクスが通ってしまうと2パンで勝てるという状況ですね。で、当然ながら相手は動いてこれないと。いいでしょう。さすがに、カウンターは取っておきたいので、いや、どうかな。相手にカウンター使わせるっていうのもありですね。手札に街灯があるんで、街灯を通したいっていう意味でも。さあ、3歩先使ってみましょう。まあ、通れば、ラッキーですし、通らなくても、街灯が通りやすくなるという形ですね。さあ、はい、ここにカッパを使ってくる。まあ、このエンチャントに関しては、まあ、普通にね、除去ることもできるんで。さあ、街灯かギックスか迷いますが、まあ、さすがに街灯かな、これは。相手がその、カッパが打てない、状況なので、街灯を出していきましょう。止まってくる。ヘミン持ってくるかな、これは。はい、これは、街灯を通したいんで、カウンターはもう使っていきましょう。
まあ、青白コンね、使ったことある人だとわかると思うんですけど、謎めいた該当、もう1枚で負けるレベルのカードなんで。さあ、まあ、スフィンクスこれね、キャストしてないんですけど、この試合に関してはスフィンクスが大活躍してますね。相手はスフィンクス、はい、を絶対に通せなくて、さあ、全体除去打ってきましたが、まあ、該当は出し直すことができると。うん。まあ、このターンはギックス出していきますかね。まあ、カウンターあるのであれば、使わせたいですし、さあ、ただここはギックス通って、続興を打ってくる。まあ、カウンター使ってもいいですけどね。巻いて、ハンドが2枚だけということで、まあ、これ以上除去を持っていない可能性も割と高いかなと。さあ、残り7点。まあ、3点通れば、スフィンクスワンパンですね。はい。さあ、エンチャントが3-3になっていく。まあ、一旦除去を打ってみましょう。さあ、止まってきますが、うん。ここはそのまま通っていく。まあ、一旦ギックス殴ってみましょう。ただ、除去持ってる。うんうん。まあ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 。さあ、これで相手、残り1枚。で、該当と、スフィンクス2枚を、こちらは持っている状況。まあ、こちらの方が、割と有利な状況ではないかなと。殴ってくる。なるほど。まあ、フラッシュの地上クリーチャーはティシャーナぐらいしかいないんで。さあ、相手は、記憶の反乱を構えている状況。ティシャーナか。ここ結構微妙ですね。相手反乱打ちながら2マナ残ってる状況なんで、該当消される可能性もありますが、ここはでも該当いくかな。該当出すか、相手の記憶の反乱に合わせてスウィンクスを出していくかっていう感じかなと。うん。まあ、該当いってみましょう。相手結構カウンターは使ってきてるんで、さあ、はい、該当通っていく。まあ、カウンター持ってないにしても、なんか先に記憶の反乱打ってくるかと思いましたが、さあ、ここはそのまま通っていく。からの記憶の反乱。うん。まあ、多分先にというか、スタックで打たれた方がきつかったですね。さあ、該当でフィニッシュしていくのか、はたまた、まあ、序盤からずっと持っている、このスフィンクスが刺さっていくのか。うん。さあ、ただ相手これでハンドが4枚まで回復。さあ、の、土地いいですね。3点通れば、まあ、かなり、こちらが勝ちに近づいていきますね。さあ、残り4点。スフィンクスでもワンパンですし、該当の3-2も地図トークンでパワー4まで上がれば、ワンパンという状況ですね。相手はこれを全て回避しないといけない状況。うん。まあ、かなりこちらが有利ではないかなと。で、一応ティシャーナもあるんで、ホーロードとかも、ケアすることができますね。さて、対処手段を引けているのかどうか。まあ、2-2はもう殴っていくしかないと。いや、これティシャーナ出すもありますけどね。どうだろう。まあ、さすがにスフィンクスからいきますが。さあ、満を持してスフィンクス。まあ、カウンター持ってそう。はい。さあ、ただ、お。これは先に行くか。先に脅迫打っていきましょう。相手が、まあ、ここに、除去を持ってたとしても、まあ、該当は出し直すことができるため、まあ、やっぱりアンブロっていうのがだいぶね、強いですよね。さあ、相手は、ここ悩んでくる。まあ、除去とかは、何かしらは持っていると。最後の決戦。はい。それはいいでしょう。で、相手残り1マナの状況なので、まあ、このターン、カウンターを打つことはできないと。さあ、手札を見せてもらいましょう。ただ止まってきてるんで、あれかな、白光線とか持ってる感じですかね。
はい。これは白光線で勝ちかな。まあ相手のトップにもよりますけど、白光線抜いて、街灯を出し直して、で、ティシャー仲間ですね。うん。さあ、ということで、街灯を出し直していくと。まあ相手がその、ミスラランド持ってなかったら、スフィンクスでもね、勝ちだったんですが。さあ、この状況は、まあ相手相当厳しいですね。トップから、まあ、ティサーナへのカウンターを引かないと厳しいかな。今カウンター引かれてたとしても、街灯はね、本当にもう何度でも蘇るので。さあ、果たしてトップは何か。ミスラランド殴ってくる。残りが4と3。まあ、フォロー出した後は3マナしかない、という状況ですね。使っていく。これで有用マナは2マナだけ。これはさすがにいけてそう。3歩先も引いてくる。まあ、まずはパワー4になるかどうか。はい。これは、どうでしょう。除去ローとすると、フォローで、5歩2を払う必要があるので、ここは3歩先ではなくて、フォロー出させてから、T シャーナでカウンターですね。さあ、まずはマイナス2を使わせていきましょう。で、5歩2を払った後に、T シャーナをキャストと。これで勝ち確ですね。さあ、いや、青黒フラッシュらしい、いい試合ができましたね。GG。さあ、こちら後手ですね。まあ、クリーチャーはいないハンドではあるんですが、まあ、後手ということで、キープしてもいいかなと。最低エスパー。まあ、一応ピアスを、構えていきましょう。さて。構えてくる。まあ、黒幕ですかね。何もない。エスパーコンの可能性、ありそう。あ、そっちか。青白アーティファクトですね、これは。さて、青白ファクトはどうだろう。まあ、そんなに相性悪くない気もしますが。さあ、網が出てくる。まあ、ただこっちちょっと、動きづらい状況ですね。土地はいらない。まあ、ただ相手多分、スフィンクスに対する対処手段がないと思うんで、まあ、スフィンクスさえ通ればっていう感じではありますね。おそらく全体除去でしか対処できないはず。さあ、そのままターンを渡していきましょう。まあ、網は、呪言持ちにはね、一切効かないということで。まあ、ただ相手、ここ、まあ、構えてそうなので、トークンを出していきましょう。まあ、基本的には、青白コントロールみたいなデッキなので、まあ、毒殺も、十分に効いていきますね。さあ、ここは、マナクリを出していく。さて。まあ、一旦スフィンクス出してみますか。一応2マナ構えですが、はい、通っていく。このターンにスフィンクスを対処できないと、相手はもう対処ができないという状況ですね。お。コンボで倒すか？網上げ寝かして、タップ状態のクリーチャーに5点のやつだったら倒せますね。なるほど。まあまあまあ。2枚を使っての、除去ということで、まあ、いいでしょう。さて。で、ここからは、まあ、こっちの方がやや動きやすい感じではないかなと。まあ、合成機だけカウンターして、で、毒殺を狙っていくのが一番良さそうではありますが。まずはマルコムを出してから、ミレックス起動ですね。まあ、相手、メスラランドありますが、一応切り崩しもね、持っているということで。さあ、4点アタック。毒は4まで溜まっていく。まあ、毒殺が一番ありそう。喉首はいらないですね。さて。まあ、青白コンも青白アーティファクトも、こういう動きがね、一番嫌ですよね。スランの雲。いいでしょう。まあ、カウンターをここに使いたくないかな。
まあ現状カウンターが、3歩先とアーティしかないということで、まあスランの雲自体は除去ることはできないんですけど、カウンターしたいのは、合成機と、あと全体除去ですね。さあ、ミレックス起動していきましょう。なんだかんだ、お、3歩先引いてくる。いいですね。まあ、これはフルパンでいいですね。マルコムブロックされて全然 OK なんで、毒を通したいですね。うん。相手も、まあそれを分かって、毒の方を止めていくと。マルコムでルーティングの毒尾はいらないと。うん。まあ、毒殺が見えてきた感じではありますね。全除去。まあ、これはカウンターしますか。3歩先で、これは3マナでカウンターするかな。一応もう1枚構えていきたいんで、ここは3マナで、カウンターだけをしていくと。さて、網。網は、ティサーナで能力消しますかね。で、このターンはミレックス起動したいんで、さあ、ミレックス起動から、相手は一応網を、2回使える状況ではあるんですが、まあ一つはティサーナで消して、という形でいきますかね。まあもしくはミスラランド起動でもいい。けどまあ、ここは普通に殴っていきましょう。さあ、網で1体を寝かせて、まあというか、このターンは別に殴らなくてもいいか。もうちょっと、ファイレクシャントークン並べてから殴っていきたい感はありますね。もう一回全体除去。さすがにカウンターするか。うん。さあ、アーテを使っていきましょう。まあ、クリーチャーが並ぶと、まあ、相手もね、なかなか網だけでは対処できないので、まあ、網はね、なんていうか、ミッドレンジには強いんですけど、こういうデッキに対してはそこまでは、効かないですね。さて、殴？まあ、さすがに殴らない。うん。さあ、ミレックス起動していきましょう。次のターンは殴るか。ティサーナで1個、消してから殴っていきましょう。さあ、網起動。うん。で、もう1個、消していくと。で、3歩先も一応構えられる状況ということで。さあ、ティサーナキャスト。カウンター。カウンター。これは、まあでもさすがにこっちの3歩先は使わんかな。うん。さあ、ただ、これはミスラランド起動しますかね。起動して殴るもの全然ありかな。次のターンカウンターを構えることはできなくなるんですが、ただ相手、ライフもね、かなり厳しいので、さて、どうでしょう、どこをブロックするか。まあ、毒殺もあるんで、ただ、5、6。相手はもうチャンプするしかない状況ですね。さあ。お、ここはアーティをブロック。まあ一応ブロッカーを残しておきたいと。さあ、残り2点からの毒が8。うん。さあ。まあ一応全体除去を持たれてたとしても3枚目。持たれてたとしても、まあもう一回、盤面をね、作り直すことは可能ですね。まあただ相手網が、あと1枚あるので、そこだけは、使わせていかないといけないですね。さあまずは、アーティファクトで作成をしていく。うん。あとライフ2と毒が2なんですが、この2が結構遠そうですね。まあ一応、ミスラランド起動して殴っていきますか。ミスラランド2枚、起動できるんで、1枚は、網で捉えられるんですけど、
もう1枚除去を持っていない限りは、まあ、相手はチャンプブロックするしかないという感じですね。はい。お、ファイレクシャンを寝かせてくるということは除去を持ってる感じですかね。さあ、8枚削っていく。打ち砕く。はい。で、1体はチャンプと。うん。さて、ただ相手、まあ一応網で、6枚ドローできるんか。6枚はちょっと、おー、なるほど。ジナラシアをトップしてくる。一応ミスラランドいるので、まあ、殴って相打ちまでは持っていけるんですが、ちょっとあれですね。こっちが盤面を立て直す間に相手は網でめちゃくちゃドローができるんで、そこがネックではありますね。さあ、まずは、ミスラランドで殴っていきましょう。うん。さあ、さらに4枚を削って、まあ、おそらくジナラシアは背景で1枚ぐらいだと思うんで、まあ、相手の方を削っていって OK ですね。まあ、2マナカウンターの方を引けると2飛行トークンを出せるんで、それで一気に、試合は決まっていきそうですが、いや、この2点が遠いな。2点と、毒に。まあ一応こっちは、はい、ミレックスで盤面を整えていきたいんですが、これですよね。6枚ドロー。さあ、ここは5-3飛行が出てくる。これもね、結構めんどくさいんですよね。スペルを唱えると、アタックができなくなって、アタックするとスペルができなくなるっていう。まあ、フラッシュ側からすると結構嫌なクリーチャーですね。ということで、まあ、ミレックスで、まあ、どんどんと毒殺できる状況を作っていくしかないかなと。土地、うん。うん。残り2が遠い。ていうか、これ相手、合成機入ってるんかな。まあ、合成機入ってない、その、青白ファクトも結構強いですからね。うん。まあ、ゲックスも出しておきますか。まあ、このターンは、スペルは唱えないので、ミレックスを構えて、ターンを渡していくと。いやー、これなんか、全然まくられる可能性もありますね。2マナカウンター引くのが一番、いや、でもあれか、もう5-3飛行が出てきてるんで、まあ残り2点を削れる状況まで持っていくしかないかな。さあ、相手、まあおそらくミスラランドと、神話土地を残しながら、はい。カウンター使ってもいいですが、さすがに合成機用に残しておきたいですね。まあ、ギックスは正直、現状どうでもいいので、まあ、クリーチャーはミレックスで足りてる。うん。いや、残り2点がマジで遠い。ただ、相手もね、大田原。これは、いや、勝てるんじゃないかな。勝てそう。こいつバウンスすれば、アタックしてもスペルが唱えれるようになるんで、で、相手はミスラランドで、チャンプというかブロックするしかないんですけど、切り崩し2枚持ってるため、で、カウンターもあるので、いや、いけそう。さあ、ここには切り崩しを打っていく。どうでしょう。ここで削り切っていく。GG。さて、まあ、カウンターと、ハンデス、入れていきましょう。で、除去に関しては、まあ、のど首と切り崩しを抜いていくので、逆に保安官を打てを入れていく形になりそうですね。うん。まあ、抜くカードを考えていきますか。切り崩しのど首は全部いらなくて、まあ一応相手がその、サメをね、入れてくる可能性はあるんですけど、まあサメに関しては、フォア感を打て3枚とアーテーで
どうにかなっていいかなと。まあ、あとティシャーナもありますしね。うん。ということで、こんな感じでいきましょう。さあ、1本目勝って2試合目。ちょっと除去が2枚やるのが嫌な感じではありますが、まあ、キープしていきましょう。まあ、あとは3マナ目まで伸びるかどうかですね。うん。さあ、3マナ目も引いてくる。となると、まあ、割といい感じの反応ではないかなと。最低カウンターは持っていない。ギックスで、まあ、ワンドローまで行きましょう。まあ、全除去は持ってる感じですかね。まあ、ただ1試合目見る感じ、なんか4マナの全体除去はなさそうなので、うん。まあ、網は1体だけしか捉えられないということで、まあ、黒幕は自由に殴っていけると。で、一応ピアスがあるんで、街灯も出していきましょう。ピアス構えからの街灯ですね。で、あとはカウンター、2回打って、6点、5点5点か。5点5点は入って、で、4枚追加ドローまでは確定でいけそうですね。さあ。これもカウンターでいいかな。うん。まあ、ファクト側は、マイトストーンが出てると、だいぶね、動きやすくなるんで。さあ、ということで、さらに5点を入れていく。まあ、2ドローもでかいですね。できればもう、あと全部、ドローはカウンターでいいレベル。はい、カウンター引いてくる。いいですね。さあ、カウンターを2枚構えていきましょう。いや、この試合に関してはなんか、もうさっくり終わっていきそうな気もしますが、これは通していいかな。まあ、おそらく、ギックスを除去やりたいっていう感じですね。うん。まあ、一旦、竹沼でもいいかな、このターンは。まあ、結局、スフィンクスカウンターされるのが一番嫌なんで、うん。まあ、竹沼行きましょう。で、ギックスを回収ですね。あ、ティサーナ引く。まあ、これはティサーナでいいか。さあ、そしてさらにカウンターも引いてくる。うん。まあ、殴って、ティシャーナもろもろと、カウンターを構えていく形で OK ですね。さあ。まあ、相手ね、さすがに網でドローする余裕はないんで、まあ、ドロー消しますけど。さあ、残り8点。相手は、もう何も通せない状況。網のカウンターもないので、もう5点は通っていきますね。さあ、まあ、このターンはスウィンクス出してもいいですね。カウンターこれは別にされてもいい。スウィンクスですね。さあ、止まってきてはいますが、まあカウンターはある感じですかね。ただもう5点5点で勝ちなので、はい。さて、フルパンしていきましょう。まあ、あとは全部、カウンターしてたら勝てる感じですね。さあ、ここは2マナカウンターを使って、で、3歩先を、構えていくと。さあ、残り3点。うん。まあまあまあ、だいたいいけそうな感じではありますね。さあ、ここでさすがに登場だ。GG。良ければチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。高評価が動画制作の励みになります。それでは、またね。